カラスと遊んでた。カラスと遊んでたでしょ今。こんにちは。はい。あ、そうなんですか。あ、この子ですか。よかったら、他の子いますけど行きます。あ、行きましょうか。はい、どうぞ。今なんかカラスと遊んでましたね。またね、ご飯いっぱい食べてるね。